こんにちは、クリッカークランです。ルノーメガーヌ RS トロフィー R がベルギーのスパフランコルシャンサーキットで量産 FWD 車の最速記録を更新。1周 4.35 マイル、約 7km を2分48秒338でラップした。今年4月には発売に先駆けてニュルブルクリンク北コースでタイムアタックを実施。 20.6km のコースで7分40秒100、20.8km のコースで7分45秒389という新記録を樹立していた。スパ・フランコルシャン、ニュルブルクリンクともにアタックを担当したドライバーはルノースポールのトップガン、ロラン・ウルゴン。歴代ルノースポール車で数々の最速記録を打ち出してきたロラン・ウルゴンは語る。今回も心から誇らしいし、すごく嬉しい。スパ・フランコルシャンはヨーロッパにあるたくさんのサーキットの中で最もエキサイティングなコースの一つです。高速セクションが多く複雑な設計で、メガーヌ RS にとっては最適な構成。空力バランスの良さにものすごく助けられましたね。ダディオン、プーオン、ブランシモンの高速コーナリングは本当に素晴らしかった。本当にメガーヌ RS トロフィー R は全世界500台の限定モデル。メガーヌ RS トロフィーをベースに鉱石を撤去、カーボン製ホイールリムの採用などでおよそ 130kg 軽量化。フロントアクスルのネガティブキャンバー角を拡大、リアアクスルの軽量化に加えてオーリンズ製ショックアブソーバーも採用し、サスペンションは大幅に変更している。さらに車体下部の形状も見直し、リアスプリッターを装着するなど、空力性能も向上させた最速メガーヌだ。ホンダシビックタイプ R と量産 FWD 最速の座を争い続けるルノーメガーヌ RS だが、軽量化したハイパフォーマーメガーヌ RS トロフィー R の登場で一歩差をつけた。